りあえず次のレース行きましょうか。スピードランは嫌なので却下。サーキットレースか。レッドシフト何回もやりましたからね。もういいや。そうだ、そうですね。まあせっかく日本車ですしね。じゃあインポートデューティー行きましょうか。まあこれも GTR エボでもすでにやってるイベントなんですけど、まあ日本車4台がまあ揃うというレースですから、やはり LFM も参戦せざるを得ないかなということで。いや本当このゲームってなんか日本車が少ないですよね。まあ確かにもともと米国のゲーム、資本が米国で制作はイギリスなんで仕方ないといえばそうなんですが、まあそれに昔のニードフォースピード、特にPS2 で最初に出たホットパース2なんて日本車皆無でしたからね。もうそう鑑みたとき4台だけ収録されてるだけでも大きいとは思うんですが、もうちょっと欲しいなっていうのが、まあ、しぶしぶスープラとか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 、あと考えられるのは何でしょうかね。ただスープラ出したところでちょっともん一つ問題があるっていうのはクラス的な問題なんですよね。どこに入れるかっていう話ですね。まあ性能、まあ確かにスープラは現実世界では性能はいい方なんでしょうけど、このゲームはみんなほぼカンストに近い状況ですからね。カンストっていうのはあれやけど、でもみんなマッチョですから、そこには時代の車出されてもって感じもしますしね。まあ今後の DLC 次第でしょうが、まあ、もうちょっと豊富に車種を揃えてほしいですね。はい、さて皆様方のご意見に答えていこうと思います。佐藤トールじゃなかったっけ、アクセル全開だぜ、モストウォンテッドのブルーですね。すいません、間違えていました。もう本当ド忘れしてたな。それはそうやったな。確かあれ序盤のムービーにも出てきたよね。すっげえうざったいキャラとして、あれはあれで面白かったんですけど、まあなんか黒にトーン付きの窓ガラスであったり、まあなんか怪しいベンツというか、なんていうか、まあそこのとこ上がってますよね。そういやベンツのブラックリストにもう一人いましたよね、日本人が。カゼでしたっけね、シルバーの CLK になんか桜のバイナルつけて、まあ、いかにもって感じでしたね。そういや本作では CLK に該当するような車ないですね。まあ、メルセデスは SLS と SL65、AMG ブラックシリーズのみですよね。なんかちょっと車種的に被ってますよね。まあ、だから個人的には C63 AMG ブラックシリーズが欲しいんです。C クラスクーペはまあ立ち位置的には CLK の後継で、まあブラックシリーズが2台揃うもまた相関かなと。とりあえずメルセデスが2台しかないっていうのもちょっと個人的には不満点ですし、まあ、ちょっと、黒塗りの怪しい車にブイブイ言わせたいところですわ。ちょっとトラックに抜かれるのはあれや。それにまあここ右折しないとまずいんで、あとなんか 560SE でマフィア気取りしたいなとなんかゲームが変わってしまいますけど、でもなんかそれはそれで面白そうですね。 560SE が出てるゲームってないですよね。まあそもそも レースゲームに不向きな車なんで仕方ないというか、そうなんですが、出てるゲームというか自分が知る限りは GTA4 の元で出てたぐらいですね。黒いベンツを並べてもうマフィアと気取りしてましたけど、まあミニカー並べて遊ぶのが好きなような人間ですから、ああいうのが結構楽しくて。であと特に PS2 世代のレースゲームにはあまり収録されてない、てか見たことがないかも。ディアブロに関してですよね。確かに見たことないですよね。ホットパスと2とあと、ランボルギーニ巡りじゃないですが、GT3 に出てましたよね、レース仕様のディアブロが。あれぐらいですよね。まあ、確かにランボルギーニ自体があまりゲームに出てなかったことと、まあ、ムーシラゴにもう世代交代しちゃったということもありましたから、まあ、その後、まあ、箱丸のホルツァーにディアブロが、TD1 にディアブロ GTR とか出てましたけど、まあ、ようやく、まあ、改めて振り返られてるって感じですかね。
まあ、だからこの流れに乗ってモストンテッドもまた再収録してほしいと思うんですけどね、まあ、一応ホットパスと2010年バージョンとザ・ランではディアブロが復活しましたから、まあ、この流れでストリート系のニードフォースピードということでモストンテッドも再録してほしいとこなんですけどね。ただこの場合スーパーカーが増えすぎるんでバランスを考えるとうんって感じも否めないですが、まあ、それとなんかゲームなんだからネタ車みたいなのとそれが少ないからちょっと困ってるんですよね。やっぱ、まあ、一応に近いといえばアウディの A1 でしょうけど、まああれはね、まあ、狂気に満ちた車ですけどもうちょっとね変わったのが欲しいですよね。個人的にはせっかくニードフォースピードの中チームニードフォースピードのあの魔改造サイオン DC を出してほしいですね。シフト2しか出てなかったわけですし、あとなんか最近かなもう去年の話になってしまうけどなんか最近アップデートしてなんかえげつない装備をつけたようですね。なんかカブトムシみたいな感じになってもう空力が欲しいもんだからもうなんかやりたい放題になっちゃってまあそれがタイムアタック仕様醍醐味といえばそうなんでしょうが、まあ、ぜひとも復活してほしいんですね、まあ、チームニードフォースピード仕様の Z4 がザ・ランに出ましたからボストンテッドにもエスカーは何年か出てもおかしくないんじゃないですかね。とりあえずお前らとかっこよいよしなんとかいてよちょっとなんか危ないんだよっとお前横から出てくるなじゃあこれ4台のレースなんで自分がやるべきおーっえぇ、ー、しかも掘られる潰されるわ掘られるわ今回、まあ、そしてまあ B から数えると楽なポジションになっていましたがまあでもライバルは射程距離内です。それにまあ日本が誇るスーパーカーの LFA 相手が GTR であろうとインプレッサーであろうとしたこっちゃないですかね。どんな汚い手段を使ってでも勝っちゃいいんですよ。さあ、誘惑が出ないのさ。というわけで、いつも通りのディープダークブラック入れていきましょう。よし、まあ、なんとか1位になりましたが、まあ、こっからが肝ですね。まあ、この…で、あーっと、今日行くか、もんなプレッサー、お前、人のものっていうか、あーっと、まさかこれはって GTR かやっぱダートコースは四駆性が強いですね、まあ、GTR はそういう車じゃないですけどまあどっちかというとロードカーですからまあ確かにインプレッサーやライボに負けるのは分からんでもないですけどあれでもライボ追ってこないな。まあでもいろいろ考えてみればこの4台の中でライボは一番下のはずですからね。だってライボだけノーマルですからね。本当はなんか FP をいい加減出せっちゅう話なんですけどね。まあフレンドさんでそれをいいお話ししてたんですけど、まあ FP400 出すんだったらオールラウンダーでなんかオンロード重視の車として出せば、まあ、差別化もできるんじゃないかなとか、まあ、性能的にはインプレッサーと被るわけですけれども、まあ、オフロード重視のインプレッサーとオンロード重視の FP400 ってことで、まあ、住み分けもできるでしょうし、よし、おっとっとちょっと危ない、うわー抜かれた、このクソアルガーでやー、インプレッサーが、おっとっと、ぽちゃんと、あー、そしてライボに多い、まあでも、まあ、このゲームのことですから、ミスさえしなければ、いくらでも勝機はあるわけで、まあ、それに、まあ、ディープダックブラックなストリートレースなわけですから、手段は選んじゃダメなんですよ。勝たなきゃ身がなんかいいんですから勝ちに行きましょう。どんな黒い手段を使ってでもそういうわけではいいですというわけでまあとりあえずなんとか1位になりましたがただ LFA の苦手とするダートコースうわっやっぱお前が追ってきたかしかしよしスランプテイクだそうって言いたいところですけど GTR 復活はいえさすがやタデじゃないですねアテイさんでした相変わらずですがしかしお前にはここいいから行ってあっとおっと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 1回かむのよしなんとか差はつきました、あとは追ってこないことを
祈るばかりですがって、うん、なんか補正が急にかからなくなってきたな。まあ、このゲームの挙動よくわからんです。よっしゃー、無事1位になりましたが、まあ、うん、オートログの更新にならなかったのはまあ仕方ないし、まあ、チューニングもできてないですし。さて、まあ、このレース特有のあとはカーチェイスですね。ここからどう逃げましょうか。そう思うんですが、マヤさん意外とすごいですね。まあ調子ですぐ逃げられたらいいんですが、よし、クールダウンスタート。まあ普通にヒートレベル1なんで、まあそうとこないし、もうボロボロやります。右側のミラーは落ちちまったし、まあでも無事あの勝てましたし、逃げ切れたし、いいでしょう。ではそろそろ時間なんで、今回はここまでにしたいと思います。グダグダでしたが、最後までご視聴ありがとうございました。ではまた次回にてお会いしましょう。